橋平例の電検3種合格講座過去問題解説です。平成5年、機械問い19の問題です。多例式インバータとは、回路自体に、装置などを備えて、ので、電流を行う場合には、他から、の保証を受ける必要の、形式のものを言う。上記の記述中の空白箇所、及び、に記入する軸として、正しいものを組み合わせたのは次のうちどれか。という問題です。答えは1番となります。多例式インバータとは、回路自体に深層装置などを備えていないので、電流を行う場合には、他から無効電力の保証を受ける必要のある形式のものを言う。となります。Amazon Kindle 版の書籍も出版中です。書籍も読んで合格を目指しましょう。橋平例で検索してください。